フランス。次はフランスです。ローマ教皇の仲介なしに直接神様から王の権威を委ねられたというのが王権真珠説です。近世フランスで王権真珠説に基づく絶対王政の全盛期を築いたのがルイ14世でした。その後、ルイ15世、ルイ16世と続いていくのです。この時代の体制のことを旧体制、アンシャンレジュームと日本語では呼んでいます。このアンシャンレジュームでは、中世のところで説明しました3つの身分が存在しました。第1の身分、祈る人。教会の僧侶たちです。第2の身分、戦う人。いわゆる貴族とか諸侯とか呼ばれる人たちです。そして第3の身分が平民たちです。このうち第1の身分と第2の身分を合わせて特権身分と言います。特権、免税特権ですね。税金を払わなくてもいいという特権を持った人たちです。この前の課でお話ししましたが、アメリカ独立革命にフランスが参戦しました。その結果、フランスの財政は悪化し、かつそのアメリカ独立革命に参加したフランス軍兵士たちがアメリカの市民革命の精神を持ってフランスに帰国しました。フランスはルイ16世の時代、絶対王政の時代でした。そんな中、財政悪化とアメリカ市民革命の思想がフランス社会に広まっていったのです。フランス革命のお話として有名な話は、ルイ16世の奥さん、マリー・アントワネットの浪費が財政悪化の原因の一つだ、なんて話もあって、日本の漫画やアニメでも取り上げられています。そんな中、ルイ16世は、この財政的な危機を回避しようと、特権身分から免税特権を剥奪しようとしました。ところが、当然のように特権身分からの猛烈な反発を受け、その彼らをなだめるために三部会を開くことにしました。三部会。三部会とは中世から近世にかけてヨーロッパで行われた身分制の議会のことです。この三部会は開かれた初めから紛糾しました。本来の目的の話し合いができず、それに対し国王側は第三身分の平民たちを締め出し、怒った第三身分の人たちは、特権身分と話しても意味がない。ということで、彼らだけで国民議会を作り、憲法制定まで我々は団結するぞと誓いました。この誓いを日本語では、球技場の誓い、またはテニスコートの誓いと呼んでいます。この絵ですね。第三身分が国民議会を作ることで三部会は崩壊しました。そこでルイ16世はこの国民議会に対し弾圧しようとしました。ところがその動きを察知したパリ市民たちが武装蜂起し、バスティーユ牢獄を襲撃し、フランス革命が始まりました。このバスティーユ襲撃が成功することで国家権力が王権から国民議会に移っていきます。そして1789年フランス人権宣言。これですね。人間と市民の権利の宣言が発表されました。これを起草したのはアメリカ独立戦争に参加したラファイエットで、ここら辺は歴史分野で詳しく説明できたらと思います。フランス人権宣言の内容としては、第一、国民の自由と平等。第二、国民の権利。第三、国民の主権。第四、私有財産の神聖にして不可侵。このようなものが盛り込まれていました。アメリカ独立宣言やバージニア権利の昇天、また、ロックの思想を受けた内容となっています。こうして、フランス国民は王権からの自由を手にしたのでした。